はい、どうもこんです。コモンカード強すぎ説ということで、今回はこちらですね、宝石泥棒が強すぎるというテーマで、話していきたいと思います。まあ、3マナ33で警戒トランプル、そしてさらに戦場に出た時に宝物トークンを1つ生成するという能力を持っていて、まあ3マナの生物としてはめちゃくちゃ、能力を持ったカードになっています。まあ、すでにプレリリースなんかでは、かなりね、活躍しているということで、まあ、そのポテンシャルの高さは伺えるかなと思います。で、まあ、結論から言うと、まあ、完全に構築レベルのカードではないかなと、個人的には思ってます。まあ、まず3マナ33警戒トランプルという時点で、まあ、9大点の、ね、強さはあるとは思います。まあ、もちろんこの時点では強いとは言えないのですが、まあ、次の能力ですね、場に出た時に、宝物トークンを作ることができるという能力が、まあ、このカードの価値を爆上げしているのではないかなと。まあ、現在は完全にミッドレンジ環境ということで、マナ加速がね、本当に、強い環境でもありますね。まあ、このカードの強いところは本当にマナ加速をしながら、33警戒トランプルを出せるということで、9大点のクリーチャーを出しながら、その後のでかいスペルへの、布石を作っていくと。まあ、そう考えると結構ね、強いカードに見えてくるのではないかなと思います。今、まあ、検証として他のカードとの比較をしていきます。まあ、まずは緑の3マナ息との比較ですね。まあ、現環境で使われている、緑の3マナ息、のカードを挙げているのですが、まあ、こうやってそのレアとか神話レアと並べても全然謙遜ない強さがあるというか、まあ、普通にこうやって並べること自体がね、めちゃくちゃコモンとしては強いですね。まあ、敵対者とかマンモスは、ちょっとね、あの用途が違うので、比較対象としては微妙かもしれませんが、まあ、追跡者に関しては完全にもう比較対象としては完璧なカードではないかなと。まあ、追跡者もね、全然構築で使われているカードなんですが、まあ、宝石泥棒は、まあ、ほぼ似たようなスペックで、まあ、マナ加速に特化したカードということで、5マナ息、6マナ息に早く到達することを目指したデッキであれば、まあ、宝石泥棒の方が優先されるということもね、全然考えられますね。まあ、他のカードと違ってパワーが3ということで、まあ、エシカの戦車に単体で乗ることができないという点はちょっと、ネックではありますね。まあ、マナ加速をすることに意味があるカードなので、まあ、重たい緑系のデッキができるのであれば、結構ね、使われる可能性があるカードではないかなと思います。で、まあ、他の色の3マナ息との比較ですね。まあ、ここら辺はね、相当環境で見えるカードだとは思うんですが、まあ、侵入者とかね、嵐探しとか、まあ、パワーが3までしか上がらないカードに対して、しっかりとね、相打ちを取っていけるっていうのも、宝石泥棒の強いところではあるかなと。まあ、宝石泥棒は警戒を持っているので、相手が、まあ、相打ちを取りたくなければ、こっちだけね、一方的に殴っていけるということで、まあ、警戒があることと、パワー3があるということで、まあ、宝石泥棒の強いところがわかるかなと。まあ、ちょっとね、呪文縛りは別格の強さがあるんであれなんですけど、まあ、やっぱりこの出た時に仕事をするというのも強くて、まあ、即ね、除去られたとしても、宝物トークンがあるので、しっかりとね、後続につなげていくことができるというのも、やはり強いですね。で、最後にマナ加速系との比較なんですが、まあ、やっぱりこう見てもね、結構宝石泥棒の強さがわかるのではないかなと思います。まあ、2マナ息と3マナ息ということで比較をするのはね、ちょっと難しいんですが、まあ、やはりそのマナ加速をしながら、殴っていける生物を出せるっていうのが、まあ、このカードの強いところっていうのが、まあ、わかる比較ではあるかなと。まあ、もちろんね、どのカードにもそれぞれの強さっていうのがあるんで、まあ、単純にこのカードの方が強いとかそういうことは言えないんですが、まあ、カードとして他のカードと比べても全然強いカードではあるということがわかるかなと思います。まあ、結論的には、完全に構築レベルではないかなと思います。まあ、結局のところ、まあ、緑系ミッドレンジが活躍できる環境なのかどうかというのに、かかっている感じですね。まあ、ジャンドなんかはね、おそらく、次環境は強いとは思うんですが、まあ、最近見ないコーマだったり、まあ、収穫祭の襲撃なんかを使った、まあ、緑系のミッドレンジなんかも、出てくる可能性もありますね。はい、ということで宝石泥棒の考察でした。このチャンネルではマジックに関する情報を発信していますので、よければチャンネル登録、高評価の方もよろしくお願いします。それでは、またね。